を知れ、天下の頂点を目指すぞ。世をいたずらに乱すボングどもを滅せ。全軍二手に分かれて城を包囲せよ。敵は牢城の構えのようだ。不意に出てこないわけでもなさそうですが、奇襲か増援か何か手は打っているはずだ。敵の手が読めぬうちは慎重に軍を進めよ。締め上げるぞ。はっ。報告、五軍の増援が接近中との情報あり。五の増援に皇軍を牽制されてはやっぱり皇軍を再開し、城を包囲しましょう。それでは包囲中に攻撃されよう。敵が奇襲に使った道を遡り、吸収するに城を落とす。闘魂を。
諦めはしない。また文金の息子でしたね。元気だな。あの愚直さ、文金とは正反対の性質だが、父の強烈さを知れば容易に違反しよう。みんな動揺するな。崩れなければまだ挽回できる。援護が必要か。
すまい。三国無双を間近に拝めようとは。
その勢い、誰にも止められますまい。城内の将兵に告ぐ。全ての城は落ちた。命は保証する。投降せよ。このまま抵抗しても死ぬだけだ。俺は投降するぞ。ここまでか。敵の粘りもここまで。行け、義軍の精鋭たち。この俺が相手だ。来い。狙いは外さない。運命を受け入れろ。好きというものがありませんね。我が地中に落ちろ。逃がさんぞ。己が武をわきまえぬ愚か者め。将、こやつをどうする？まずこいつらの言い分を。諸断あるのみ。そうですね、しばし殿。カジュ、お前連れて行け。師匠、上に立つ者は決断しなければならない。時に苛烈でも非情でもだ。進む道を見据え、考え、答えを出せ。のらりくらりしていられる時間はもうお前にはない。乱を起こす。父は道を外していました。ですが私にはそれを正せなかった。私にとってはかけがえのない父でしたから。この私にも処断を。今回のことは許されることではありますまい。お前は自分でそれが分かったんだろ。なら命を投げ出そうとするな。俺たちと一緒に来ればいい。はこれが俺の答えだ。